はい、こんにちは、カズボーです。ドラゴンクエスト列伝続きやっていきたいと思います。まあこんな感じね。まあとりあえずやられてないけど、まあちょっと MP は消費しちゃったけどね、なんとか来ることできましたと。エスタークだよね。はい、我が名はエスターク。しかし今はそれしか思い出せない。自分が善なのか悪なのかすら。お前たちはこの私を滅ぼしに来たのか。いい、ならばここから立ち去れ。私は今少しここで記憶を掘り返していよう。ああ、よかった。戻されるかと思ったけど大丈夫だったね。はい。そうか。ならば仕方ない。ある前に、私は滅ぼされるわけにはいかない。我が剣にて貴様らを葬り去ってくれる。アルテモウェポン。とかも必要だろうけど、まだライフォーマーってそうじゃね。あ、来たないか、さすがにか。わあ。余計なことしないのに。何やってるか分かんないから、もう一回スクルトかな。え、なんかなんかしてきたぞ。アルテマソード、マジか。うわぁ、ずらしばとかやってくるんだ。あ、よかった。当たりだね。149。結構いい感じじゃん。
か。今一瞬音止まって一瞬焦ったんだけど、あ、イケツカーでやってくるんだ。煉獄会員とか結構痛かった、ね、ラミアより強いね、やっぱり。マジか、どうした。そう、何テンポ、行けました。はあはあ、勝った。むむ、この私が敗れるとは、貴様ら人間とは思えぬな。これをやろう。あれやった。どうして私たちにこれを？私は戦いの時だけ全てを忘れることができる。そして、より強いものと戦うことを望んでいる。は、はあ、お前たちもっと強くなり、そしてまた私に挑みに来い。待っているぞ。ではまた会おう。法に強くなる。ここやばかったな。はい、なんとか勝てましたね。まだなんかあんのかな。んとりあえず終わろうね。一旦もうアイテム全部使っちゃったんで、あそこに行かないとね、また買えないんでね、大変ですよね。なんとかエスタック勝つことができましたね。まだ、また来いってなんかあんのかな。ちょっと触りだけ見ていいかな。全部逃げまくって、あそこまで行くんで。で、なんかあるようだったら、また今度やろうかなとは思いますけどね。はい。はい。なんとか気合で来ました。種とか全部使って、ある程度特技を覚えさせました。どれだけ強くなったか見せてもらおうか。上等だぜ。そうなんだけど、光の波動とかも普通につけたからね。で、ここ、一応ビッグバン覚えてみた。というか、あんま大して変わんないんだな。ここもハッセルダンス覚えたから回復系はないんだよね。長い。種使ってちょっと速くなると素早さ高いですね。
回倒したらなんかもらえるのかな。もう後先考えないでやるとかすごいいいね。ないのかも。あ、MP 回復はない。ちょっと、じゃあ温存。温存しなくていいか。もういけんじゃん。こういう大事なところでさ、まあ、用事が入るのはしょうがないけど。赤い鉄球、いいのかまたもらって。私には必要ないものは持っていくがいい。ありがとうございます。お前たちはまだまだ強くなる。次に会う時は楽しみだよ。ふわはは。では、マジかよ。あー、ちょっとダメだね。
これはさすがにダメなパターンだ。ね、全体攻撃だもんね。まあこうだろうな。これさ、こっち側って多分行き止まりだよね。神々の剣だっけ、あれがあったとこなんだけど、あ、びっくりした。あ、え、下だって行き止まりだったじゃん。左あんの。まあ、あのビッグバンとハッスルダンスもいらないよね。そう、なんだこれ。ここにミルドラースいんのかな、もしかして。はあ、こんなのあったんだな。あ、なるほど。なんだよ、炎霊気に強くなる、魔法に強くなる。これはザキに強くなる。あんだ、これあったら、あーもう、誰が減りやすかった。ってことは、ん、待って、今何装備してた。こうなるのかな。光の鎧できんだ。なるほどね。ああ、ここが破壊の鉄球装備したら、じゃあメタルキングの剣がここになるってことね。まあ倒す前のデータだけどね。はい、ということで、まあ、こんなのがあるみたいです。あの、あとなんかあんのかね。